今回はダンジョン飯、アメリカンマルシルのこと結構好き、に対するネットの反応を紹介します。ではご覧ください。黒魔術を使うわよ。黒魔術を。ほんとだ、セリフが被ってて聞き取りづらかったわ。魔法を使うわよ。黒魔術を。って言ってるんだね。現実だと未だに黒魔術使ったって理由で殺人起きたりする地域もある。結構センシティブな話になるから。声でめっちゃ笑った。違う角度の顔がまた濃くてダメだった。これ誰のイメージなの？戦士が持つ魔法とエルフに対する怖いイメージが反映されたもの。どっかで見たことあるなと思ったけど、北米版アドルのそれだわ。魔法を使うわよ。黒魔術よーってめっちゃ叫んでるじゃねえか。ネットフリックスの字幕で見てたけど、黒魔術の言葉入ってなかったから、最後叫んでるの気がつかなかった。ATX の字幕だとがっつり入ってた。実際わざと聞き取りづらくしてそうな感じある。アメリカのマルシルは卑怯だろ。動きのあるアニメだと連れて行かれてる最中の捨て台詞って感じになるからね。字幕には乗らないタイプのセリフかも。黒魔術に限らず二言目には魔法使いたがる醜悪な存在。それがドワーフの偏見から来たるエルフ。まあ実際マルシルそんな感じで魔法使うからな。不用意にお湯を捨てたのが決め手なのめっちゃ笑った。イケメン戦士はなぜ気づかない？戦士はいつもイケメンだから。他のカットだと思ったよりも顔の輪郭が特徴的だった。種族的な偏見が大半でひっどいけど。キンキンうるさいとこだけは単に戦士からマルシル個人へのイメージだよね。イケメン戦士はマジでイケメンなんだけど、戦士はいつでもイケメンだよっていうのがイケメン戦士作ってるチルチャックじゃないのが面白い。男たちには戦士って結構憧れの人なんだな。がっしりしてて男らしいからな、ドワーフは。それに料理人だからな。男は憧れる。本物チルチャックは浅ましく目つきが悪い共通語で俺を罵倒する一番可愛くないやつ。ライオスも変なところなければ、ほんとちゃんとしたリーダーなんだな。元からリーダーやってるし人も集めてるからな。弱点なしとはいかない、どんな人も。他種族の男性はドワーフに対して漠然とした男らしさをイメージするのでイケメンか戦士になる。漫画よりもかっこいい戦士がちゃんと見えるシーンが増えてるおかげですごいシュールな感じになってる。可愛いチルチャックは誰のイメージ？まだ子供扱いしてる戦士？最後に残ったちょっと可愛いのはマルシル。赤ん坊顔まで言ってるのは戦士。可愛いチルも可愛いライオスも戦士。短命種の年齢と外見についてあんまりピンときてない。うろ覚えが過ぎるとか人に言える立場じゃないよね。戦士のは付き合い浅いプラスドワーフフィルターかかってるだけだけど、ライオスのはフィルター以前に本当にうろ覚えでふわふわしてるから。ほっぺがぷっくりしてるのは戦士。目が大きくて最後まで残ってた方はマルシル。イケメンの戦士も卵は根こそぎ奪うタイプだからだいぶがめつい。アニメだと戦士は声まで微妙にかっこよくなってて耐えられない。元の戦士の声が絶妙に愛嬌あるのが再確認できた。ネットソトスト普通にかっこいいもんな戦士。ライオスは魔物料理できる戦士かっこいい。チルチャックはドワーフの戦士かっこいい。可愛いチルチャックはマルシルのイメージ。もっと可愛いチルチャックは戦士のイメージ。一番ちんまいのが戦士さんチルチャック。トールマンの子供特別ついてない恐れがある。ドワーフから見ると他種族の男は女っぽく見えるらしい。一番付き合い短いから仕方ないけど戦士さんシェイクシフターが軒並み完成度低い。ライオスヒゲ剃ってるしドワーフからすると女っぽく見えるだろうな。服に無断着なのはライオスという。女の髪型なんて覚えてねえよ、みたいなこと言っててそういうとこだぞ。ってなるよチルチャック。そのくせ金髪は他より綺麗に作るチルチャック。何がひどいって男連中誰一人マルシルの髪型覚えてない。頻繁に変えるからいちいち覚えてられないのは無理もない。毎日変えてるんじゃなかったかマルシル。戦士さんだけ最終選考に一つも残らなかったあたりを察しだよね。誰も突っ込んでなかったけど、やたらと巨大なライオス面白すぎる。マルシルさんチルは成人なのは知ってるけど理解はしきれてないので若干可愛い。戦士さんチルはそもそもまだ子供だと思ってるので幼児レベル。付き合いの短さ。思い込みの激しさ。他人種との交流経験の浅さ。
で、ライオス以上に実は観察眼はそんなにない戦士さんだ。マルシルは頻繁に髪型変わるから仕方ない。服装がうろ覚えなだけで本体の顔や体型はバッチリなんだ。ライオス顔は全員完璧だったんだよな。ライオスさん、ライオス意外と人のこと見てるよな。ライオスは体的特徴に関してはほぼ完璧なのに、服飾に対して興味ないからうろ覚え。ただまあマルシルしょっちゅう髪型変えるからしょうがないぜ。直前まで吹雪で顔も見えなかったし、それぞれの幻覚が誰のイメージが反映されてるのか気になった。答え合わせはガイドブック完全版。ロンパリライオスが一番シンプルにひどいと思う。付き合いが長い上でチルチャックから生まれた産物なのもひどい。世間慣れしてなくて危なっかしいけど悪くないリーダーの本性があれだったのがよほど衝撃的だったと思われる。ライオスのは先に排除されてたから、イケメン戦士はチルチャックのイメージだったのかな。種族的に体が小さく貧弱なハーフフットは屈強なドワーフに対して憧れを持ちやすい。ライオスさん、マルシルなんかは一番強烈に記憶に残ったものが出てきてるから相対的にだいぶマシだと思う。アニメのロンパリライオス動きがもはやゾンビライオスだろあれ。ちゃんと見ると戦士がろくに他種族と交流してこなかった世間知らずってわかるのうまいよな。ハスに構えるのが板につきすぎて心底まで偏見まみれになっちゃった毒舌おじさんだからな。ライオスの認識はそいつがどういう生態なのかってところにあるよね。って感想を見かけてなんとなくしっくりきた。まあビジュアルが普通でもマルシルは黒魔術なんて言わないし、魔法習うのもうちょい遅ければ楽になったのにな。最後の方の本物の戦士も声かっこよくなっててダメだった。間抜けって言われたの気にしたのかな。戦士ってきちんとした自分の中の信念があって、アウトドア好きでバーベキューで肉焼いて食べろうまいかみたいなヒゲもじゃで筋肉質の男だもんな。そりゃ男どもは憧れるか。魔導書が違うのはチルさん、マルシル、ライオスさんが最後まで残るのは奇跡だな。ライオスは一応魔術習ってるからそれっぽい魔導書になる。奇跡というにはライオスさんのはマルシル以外のも種族への偏見ないおかげで、装飾品以外は結構まとも他がひどい。戦士さんほっぺたもちもちチルも結構喋ってたんだな。外見だけ過剰に子供化してるだけで中身はちゃんと認識してたのか。魔法を使うときは白目を向いててから稲妻出しそうなマルシル。前にちょっとマルシルから魔術教わってかじっちゃったから、上辺だけは魔術書読めるようになっちゃったのがアダになったんだよな。ライオス、今までの話全部踏まえたクイズ会なんだわ。覚悟の決まりっぷりも下ろした髪型も、全部ファリン蘇生させたときが強烈に印象に残ってるってのは書かれるまで気づかなかった。確かにあの時のマルシルはいつもと雰囲気が違って思うもしかったね。シェイプシフターには容赦なく攻撃してたの、ちょっと不機嫌だったねマルシル。本物マルシルがこの髪型は珍しいからって言ってるけど、髪完全に下ろしてる方がレアな気がする。というかとっさに吹雪の中寒いから下ろしたって言い訳が出てくるシェイプシフターの知能怖いな。なんだかんだライオスの観察眼はすごいからな。ただ装飾品とかには無頓着だけど、ライオスが内心めちゃくちゃマルシルを評価してることがわかる。でも現実が間抜けなのもちゃんと把握してる。自分が生んだシェイプシフター見破ったのかライオス。アニメ化するとみんな声色とかも違ってて、漫画ではできない演出とかもあってよかった。今回はダンジョン飯、アメリカンマルシルのこと結構好きに対するネットの反応を紹介しました。この動画が良いと思っていただけましたら、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。